愛されて。はい、どうも、たくやです。皆さんは東海オンエアがなぜこれほどまでに愛されているのか考えたことはありますか？僕は東海オンエアが気になりすぎる変態なので、このような動画を作りました。今回は YouTube のコミュニティで東海オンエアがなぜこれほどまでに愛されているのかというアンケートを取ってきました。まあ、そのコメントだったり、そのアンケート結果について話していきたいと思います。今後はインスタのストーリーでアンケートを取っていくので、ぜひフォローお願いします。概要欄に貼ってます。はい、まずこのアンケート結果についての票数 1.6 万票です。ありがとうございます。まず最初に結果を発表します。ファン対応が神 27%、 裏表がなく隠し事をしない恋愛面など 65%、 不祥事に対する対応が早い 8%、 このような結果になりました。裏表がなく隠し事をしないがやっぱ一番多かったですね。まあ確かにそうで、サブちゃんとかでも自分の恋愛事情を大っぴらに話していますよね。東海オンエアは例えば芸能人とかでも恋愛事情を隠す人よりも話す人の方が愛されますし、 Uber Eats で頼んだご飯を食べながら恋愛事情を話す YouTuber も再生回数多いですよね。まあ僕はあんまり好きじゃないんですけどね。この選択肢以外にも愛される理由が潜んでいたので、コメント欄も読んでいきます。なぜかわからないけど友達感覚で見れる。わかる。確かに、なんかあの近所のお兄ちゃんがバカな遊びやってんなぐらいの規模感で見れますよね。東京の YouTuber と違って距離が近いんで、まあ身近な存在に感じますよね。全員がすごくではなく普通にいい子、時には少々悪いこともしてしまう。いやー、これもめっちゃわかるわ。で、なんか東海オンエアはスクールカーストの上位層でも下位層でもないこの中間層が集まってできたグループと虫さんが言ってたんですよね。なんでめっちゃヤンキーみたいな悪さはせんけど、スカートめくりはしちゃうみたいな感じで、なんかめちゃくちゃ真面目な人よりもちょっとやんちゃでちょっといたずらっ子の方が人気があるしモテますよね。確かにこれも愛される理由です。陰キャも陽キャも取り込めるグループなので、チャンネル登録者も700万人と多いですしね。まあ、全然アンチではないんですけど、コムドットは陽キャファンが多いグループなので最近登録者が停滞してますよね。陰キャも取り込めないといけないってヤマトさんも言ってたんですけど、まあ、ちょっと難しそうですね。次に東海オンエアのバランスについてのコメントが多かったんで、それも読んでいきます。てっちゃんがリーダーとしてしっかりしてるから、東海オンエア全体のバランスが引き締まって調和が保たれていいグループになってるんやね。こんなに全てにおいて神バランスなグループはなかなかいないと思う。どれを押したくても結局どれも押せない。押してーけど、とにかく見ていて楽しい。ただただ楽しいし、時代に合わせて東海オンエアもちゃんと変化している部分もあるし、いい意味で変わってない部分もあって、あの6人じゃないとダメな神がかったバランスだと思う。なんでもバランスですよね。これがよく東海オンエアが言われていることで、メンバーのキャラバランスがすこぶるいいと、あの給食の献立の栄養バランスぐらいすこぶるいいということで、たまたま徹夜が声をかけたメンバーが、たまたま面白くて、たまたま頭も良くて、たまたま多彩で、たまたま高身長で、たまたま未来に覚醒する置物で、という感じで YouTube に適合していたんですよね。実際東海オンエアのメンバー構成は、まあ、インドアのメンバーだったり、アウトドアのメンバーがいたりと、クラスで交わらなそうなグループが交わったことで爆発的な化学反応が起き、多くの視聴者を取り込めた。これが大きいと僕は思います。あとてっちゃんがしっかりしているからとコメントであったんですけど、あの不祥事に対する動画でも視聴者を心配させることなく建設的に説明し、時にはちょっと笑いもあり、ちゃんと反省し、改めてリーダーてっちゃんの能力が発揮されたのではないかと僕は思います。いやー、早く3月15日になってほしいですよね。それまで皆さん行きましょう。そして最後に圧倒的に多かった企画力の部分についてのコメントも読んでいきます。圧倒的な企画力。自分スタミナ料理から本格的に見始めたけど、めっちゃ気になってたことを体を張って検証してくれる。昔から企画力が優れてたことだと思うな。それでいて他のグループ YouTuber よりも個々の個性が濃くて、でも親和性のあるメンバーが揃ってること。1週間動画見ればみんなの見どころがあると言っていいほど全員が活躍してる。どう考えても YouTuber の本分たる企画力だけど、お友達同士の内輪乗りをお外向けにしっかり料理する力もまた強み。
に他と比べてそれを落として相対的に持ち上げるってことはなるべくしたくないけど、やっぱり他のにぎやか系 YouTuber にはないお料理力が東海にあることは明らかよ。あー、いいコメントしますね。まあ東海オンエアの軸でもある部分ですよね、これ東海オンエアの活動していく上でのバランス、そして軸、体幹ですよね。本当に長友佑都ぐらい東海オンエアは体幹ががっしりしてますよね。まだこんな面白い企画に眠ってたんかと毎日毎回ハッとさせられますし、その着眼点はどんな人生を生きてきたんやろと、その頭の中にある思考回路をメスで切って僕は見てみたいです。はい、変態です。あとお料理力とあるんですが、確かに東海は2023年料理系の動画が多かったですよね。これは日本人の性質と関係があると僕は思ってまして、日本人は食べている時に幸せを感じる人が多いと。日本食は世界的に見ても美味しい部類に入るし、だからショート動画でも美味しそうなグルメ動画が出てきたらまさぐり気になって思考停止で皆さん見ちゃうんですよね。こうやってスクロールして、これは東海オンエアは分かっていて、さらなる再生数増加で、あと新規も取り込めるんじゃないかと、そう考えて料理系が多かったんじゃないかと僕は思います。あと他の YouTuber もよくやっているあの車の中でご飯を食べたりドライブスルーしたり、そういう動画が今のトレンドですよね。この車の中でゲームをしながらご飯を食べる、この動画も東海オンエアの中だったら一番再生されている動画ですし、やっぱり今の日本の YouTube は食コンテンツが強いですよね。ということで今回は東海オンエアがなぜ愛されているのかというアンケート結果をもとに動画を作ってみました。皆さんどうでしたか？ショート動画を見ている人は僕のことを分かっていると思うんですけど、今日初めて見たよって方、はい、ショート動画も見ていってください。最近はですね、ショート動画以外にもこの通常動画を出していきますので、ぜひチャンネル登録と高評価もお願いします。他にもこんな動画投稿してとか、こういうアンケート結果をもとに動画を作ってみてみたいなことがありましたらコメント欄で書いてください。最初にも言ったんですけど、次からはインスタグラムのストーリー機能でアンケートを取っていくので、ぜひフォローお願いします。東海視聴者が思うあんなことやこんなことなど、皆さんの結果を集めて集めて動画に僕はしていくので、ぜひこれからも見てください。それではまた次回の動画で東海オンエアを応援していきましょう。